はい、こんにちは、サガネポートです。今回は、J1 リーグ第22節ですね、サガン鳥栖対横浜 F マリノスをちょっと振り返りたいと思います。久しぶりにですね、ゴールも入って、なかなかですね、終盤まで、どちらに転ぶかわからない楽しい試合だったかというふうに思います。で、まあ最後決められたのがですね、水沼宏太くんだったので、すごい悔しいんですけれども、まあさすがだなというところでですね、まあ勝ち点3欲しかったんですけれども、周りの人もですね、結構本気で来てたので、まあいい試合だったんじゃないでしょうかというところで、ちょっとですね、この試合の展開などですね、どういう感じだったのか振り返りたいと思います。はい、それではサガレポートスタートです。はい、それではスタメンですね。マリノスの方なんですけれども、若干ターンオーバーしてきましたかね。前節はエドワルドが先発だったのですが、今回は、リザーブというところでした。あとは前節リザーブだったですね、松原、山根、宮市、中川が、今回はですね、スタメンとしてできております。で、鳥栖の方なんですけれども、毎々ですね、スターティングメンバーのですね、発表でシステムがこんな感じで442みたいな登録で、まあ蓋を開けてみたらですね、まあ5バックで、ああ、3バックで、まあ両ウィングハーフでみたいな感じだったんですけれども、今回はですね、本当にこのですね、登録の通り、これ初めてじゃないですかね、もう毎回なんかこうどうなんだ、ああなんだっていう感じなんですけれども、毎回こんな感じですね、わかりやすいシステムにしてくれたらですね、すごいわ、この絵とか作るときがすごい楽なんですけれども、まあ、これまでですね、やってきたスタイルをちょっとですね、変化を加えて、まあ、オーソドックスな442でちょっとプレッシングとかですね、ディフェンシブサードの守備に工夫を加えた形で今回戦っておりました。というところでですね、中身をちょっと見ていきたいと思います。はい、それではですね、まずはトスのプレッシングの方を見ていきたいと思います。で、トスはですね、まあ、これまでですね、戦い方としては3バック、2人のウィングハーフで1トップ。まあ、小野が入った時は0トップ的なですね、役割だったんですけど、その前、小野の時はですね、小野が1列下がってボランチを見て、インサイドハーフ、まあ、堀米くんとかですね、菊池くん、風池あたりが上がって、こう、前線を見るという形だったんですが、今回は、2トップだったんで、まあ、宮城と小野がそのまま最終ライン見る形ですね。で、このボランチですね、山根と渡辺がすごくいい動きをしてて、まあ、下がったりですね、脇に開いたりしてボール引き出してたんですけど、まあ、そこをですね、規制しなきゃいけないというところで、ボランチが1枚上がる形ですね。まあ、図では小泉を上げてるんですが、こう、福田のケースもありました。ここはもう状況に応じてというところになります。なので、このところですね、このゾーンを4人、マリノス選手がいるんですけど、まあ、ボールとか人の動きに合わせて、3人でちょっと規制をかけていくという形ですね。で、トスは結構オールコートマンツー気味が多かったんですけど、今回ですね、結構マンツーで見るっていうのは、まあ、サイドのとこぐらいですかね。まあ、特にですね、色分けしてるんですけれども、特に色の濃いところはですね、ここはがっちりですね、まあ、プレッシングハマったかなというところで、まあ、ジエゴは中川ですね。原田は宮市ということで。ここはですね、宮市と中川が、ちょっと前半の中でポジションチェンジとかしてたりしたんですが、まあ、そこは見るところは変わらないというところで、ここはがっつり見ていました。で、まあ、風池がですね、松原、岩崎が小池というところで、まあ、サイドバックを見るような形だったんですが、ここはですね、まあ、マリノスがですね、ビルドアップの時に、まあ、特に小池のサイドが多かったと思うんですけど、まあ、サイドバックがですね、ちょっとインサイドの方に入ってですね、まあ、ボールを引き出すルートを作って、そこにですね、角田が入ってですね、まあ、両ワイドに広げて、まあ、高岡くんが上がってきますんで、トスと一緒ですね、両センターバックをワイドに広げる。まあ、そういった形取ってきてたんで、そうなってくるとですね、小池に岩崎がずーっとデートでついていっちゃうと、このスペースはいどうぞってなっちゃうんですよね。こう、マークのちょっときついところで、ついていっちゃうとスペースになるというところで、まあ、そこはですね、まあ、角田が来た時に岩崎が行って、まあ、小泉が来る、小野が来る。ここはですね、まあ、ちょっと色はつけてないんですけれども、サイドのところもですね、結構流動的にですね、プレッシング見る相手を変わっていたかと思います。ただ、原田がですね、ちょっと前にかかっちゃうとですね、まあ、行ってたシーンもあってるんですが、そうなってくると、ここをですね、開けちゃうんで、なかなか前に行きづらいなという。もう本当、トスが相手チームにやってたことと逆のことをですね、マリノスに少しね、やられてたかなっていうところはあります。で、厄介だったのがこの西村で、まあ、中央にですね、いて、まあ、ここにいるからですね、ボランチ一人やっぱつけるんですよね。で、まあ、中央で受けることもありますし、もうサイドにですね、もう、場所を取って、ポジションを取って受けることもある。まあ、前進、を幅広くサポートと書いてますけど、まあ、前進もなんですし、ゴール前でのですね、まあ、ラストパスであったり、フィニッシュであったり、そこら辺もですね、非常にですね、効果的であったんで、まあ、彼をどう見るかっていうのをですね、一つポイントだったかと思います。
ただ、トスもですね、せっかくこう、前から行ってはめれた時ではですね、ボールもやっぱり、この位置で奪い切りたいんで、そうなってくるとですね、福田、まあ、両ボランチの一人って書いてましたけど、福田も上げてですね、こうやってしっかりボールを奪いに行くというところで、そうなってくると、まあ、基本的に、レオセアラをですね、センターバック二人で見てたんですが、田代とファンソクも前に上がって、まあ、西村を見るなり、もっと行くならば、もうちょっと前でボールを奪いに行くなり、とかいうシーンもありました。なので、まあ、ここの動き次第ですね、ここが剥がされない限りは、ちょっと後ろは、ここを注意しながら見ていくって感じなんですけれども、前に行けそうな時はですね、ボールを奪いに行くというところですね。で、ここが、まあ、後で話しますけど、失点に繋がっちゃうところあるんですけれども、基本的にはですね、この形でですね、かなりですね、練り込まれたというか、まあ、短い時間だったんですけれども、まあ、結構仕込まれていて、まあ、いい守備をしてたんじゃないかなというふうには思います。はい、それではですね、トスのディフェンシブサードというところで、マリノスにですね、押し込まれた時にですね、どういった守備をしていたのかというところをですね、ちょっと見ていきたいと思います。で、まあ、図の通りですね、両サイドのですね、ハーフですね、がですね、押し込まれた時にはですね、サイドまで下がって、こう、後ろ6人並べてですね、埋めてました。で、なので、まあ、松原とか小池もですね、高い位置取ってきますし、当然、中川宮市ですね、まあ、インサイドに入る時もあれば、この裏を狙うところもあるんですけれども、そこをですね、抑えようと、5人でも見切れない、ということでもないんでしょうけれども、4-4-2にした一つのですね、理由というのはですね、ここ最終ライン6人でしっかり蓋をしようというところもあったのかなというふうに思います。で、まあ、というのもですね、福田と小泉がですね、非常に運動量もあって、ここ中央ですね、ボールさばけますし、あとはですね、まあ、カウンターとまではならないんですけれども、まあ、弾き返した時に宮代と小野だったらですね、まあ、その攻守の切り替えですね、トランジションのところで、マイボールをですね、継続する。まあ、スピードを持って前に出なくとも、ボールを受けてファールをもらって、マイボールを継続するという、そういうところがあったので、ここにですね、人を、かけずとも、後ろに人数をかけて守備で守りきるというところがですね、一つのですね、策としてあったのかなというふうには見えました。で、まあ、当然ですね、後ろに下がってくるんで、ここでボールを持たれてしまうケースが多くて、まあ、パスは出されるんですけれども、パスの出し手というよりは受け手で抑える形ですね。まあ、34分のシーンとかですね、すごく、わかりやすいんですけれども、岩崎がですね、最終ラインまで下がって、小池に対するパスだったかながですね、しっかりですね、カットできてるんですよね。で、そこはですね、まあ、6枚並べた効果はあるかなという。まあ、パスは出されるけど、受け手のところに防ぐ。で、これがですね、今まで通りの5枚だったらですね、やっぱり5枚並べるのと6枚並べるのってスペースの空き方がやっぱちょっと違うんで、もしかしたらそういうシーンでは抜かれていたかもしれないなっていうところですね。まあ、ここはもう良し悪しですね。うちの5人だったら、当然ここには、5人いるわけなので、この位置でボールを奪って、カウンターも早く出ていけるかもしれないというところあるんですけれども、まあ、ここは用意ドンですよね。結局カウンターうまくいってたシーンもあったんですが、それは用意ドンになるんで、先にですね、出ていったらですね、勝てたシーンもあったんで、というところですね。まあ、ただ、守備に対するですね、ディフェンシブサードに対するですね、強い、考えというのはですね、ちょっと感じました。ちょっとですね、若干マッシモ的な、マッシモ後ろにですね、こう、サイドハーフですね、引いて並べて、福田とかですね、よくここ下がってですね、守備してたりしたんですけどですね、少しそれをですね、思い出すようなシーンでした。はい、それではですね、マリノスの守備を見ていきたいと思います。で、マリノスはですね、まずスタイルとしては前線から強いプレッシャーをかけると。特にですね、この3人はですね、トスの最終ラインプラスパギさんに対してですね、プレッシャーをかけておりました。そして、人数がですね、うまくはまってボールをですね、サイドに誘導したりして、取れるってチャンスになったら、西村とか小池とかですね、松原ちょっとそこまで出てこなかったと思うんですけれども、その辺がですね、まあ、気を見てサイドバックもですね、高い位置へ来て、ボールを奪い取ろうと。まあ、前線3人の強いプレッシャー、プラスですね、この3人ですね、で、前に行ってました。で、トスとしてはビルドアップを抜け道を作りたいというところで、まあ、福田と小泉はですね、間で顔を見せることもありますし、まあ、宮代と小野ですね、彼らも、どちらかというと下がってですね、脇のスペースで受けたり、ゲームメイキングをするというところで、まあ、つなぐサッカーですね、より、つなぐサッカーを重視するというところで、今回の攻撃のスタイルはですね、成り立っていたのかなというふうに思います。まあ、小野とか宮代もですね、ヘディング割と強いんで、長いボール蹴ってもよかったかなというシーンはあったんですけれども、まあ、それでもですね、まあ、今回のスタイルとしてはボールを詰めていこうと。特にマリノスが前から出てきたので、剥がせるチャンスがあるんですよね。柏とか神戸とかですね、ちょっと苦戦したんですけど、彼らはまあ、パギさんとか、その最終ラインの選手に対するプレッシングはもうほぼほぼ捨てて、後ろでスペースをケアして守ろうという、そういうゲームプランでした。
で、そうなってくると、投手としてやっぱ個人の質がですね、ものすごく強いわけではない。もう、クロスさえ上げていればヘディングで競り勝つような選手がいるわけではないので、なかなかですね、質の勝負ってなると苦しいところあったかなというふうに思います。ただ、柏戦とかでも、勝てるチャンスがなかったわけじゃなくて、あるいは先に先制点を取れていたら、柏もゲームプランが崩れてですね、前に出てこらざるを得なかったので、そうなってくると、トスもですね、カウンターで2点目、3点目のチャンスはあったということで、まあ、あくまで先制点をどっちを取るかですね、そこが柏が取ったので、柏のゲームプランにはまったというだけで、まあ、トスもですね、まあ、勝てるチャンスは十分にあったのかなというふうには思います。で、ちょっとマリノス戦に戻りますけれども、まあ、小野と宮代が下がってメイキングするので、センターバックが3つのボランチがケアというところで、まあ、トスが同点ゴールになった時ですね、そこのチャンスは、中川、レオセアラ、宮市ってですね、西村も前に出てきてました。で、そこで、小池も出てきて、山根、渡辺も来てました。そこで、総動員でボールを奪いに行ったんですね。で、そこでトスが左、回して右サイドから行って、ファンソコもギリギリかわして、福田もかわして、ボールをですね、奪われなかった。ここがですね、非常に大きかったかなというふうに思います。前からマリノスが来たのをうまく剥がした。で、フーチが中に入って、松原もですね、まあ、ここ自由にさせたくないんで、絞ったところでジエゴが前に行った。で、小泉から出て、このスペースですね、ジエゴが行って、宮代がゴールを奪うと。で、ここはですね、小野はですね、ゲームメイキングのためにですね、下がっていたので、ゴール前に入ってきたのは岩崎でした。その岩崎もですね、まあいいフリーランニングしてましたね。で、まあ、ジエゴからニークロスを宮代が決めたというゴールでした。で、このゴールもやっぱりマリノスが前から出てきてくれてうまく剥がせたっていうのと、ディフェンシブサードのシーンではですね、マリノスはですね、トスはですね、最終ライン6枚並べたんですけれども、マリノスはですね、基本的には4枚。まあ、ボランチが下がって中央で5枚になるケースあったんですけども、サイドをですね、意図的に消そうという守備ではなかったので、そこもですね、トスにとってはですね、まあ、相性が良かったというか、まあ、ありがたかったというかですね、岩崎であるとか、ジエゴとかが上がっていくスペースがあったので、クロスもですね、何本か上がりました。ちょっとね、クロスの精度が悪かったというのは置いといて、そういうチャンスが作れたというのはですね、この戦いはですね、非常にですね、良かったのかなというふうに思います。はい、それではですね、85分の水沼宏太くんのですね、同点ゴールのシーンをちょっと見ていきたいなというふうに思います。まあ、書いてる通りですね、外、中、外の連続コンボで、トスのディフェンスが中央に寄せられたということで、もともとですね、水沼宏太はですね、サイドでボールを受けてました。で、菊池くんがついてたんですよね。で、そこで、まあ、中にカットインしながら、まあ、ボールを渡しながらで、水沼はですね、中の方に切り込んでいきます。で、そこにですね、菊池もですね、一緒にですね、合わせて中に入っていくんですよね。で、これがね、マンマーク気味に入るとですね、まあ、人を一緒に連れていくっていうところですね、最初話した通りで、まあ、ここで中央をですね、固めるような形になりました。で、もともとトスは前半はですね、最中ラインは6人並べて、なるべくサイドにスペースを空けないという守備をしてたんですけれども、まあちょっと選手交代もありの、その時の試合の状況もありので、まあちょっと菊池は特にですね、まあボールサイドに強く寄っていくというですね、まあいい面もありますんで、まあそういった形になってしまったのかなと。結局、サイドを守ってたんですけど、中に入って、この山根に対してアタック行ったのも菊池くんなんですよね。で、ここ菊池くんがアタック行ったところで、やっぱりサイド空いちゃったんで、サイドにボールが出たと。まあこの形に、なってしまったというか、マリノスにさせられたというかですね。まあ、それ、コーターの動きも良かったですし、張っていた松原もいいですし、見つけた山根もいいですし、っていうところですね。で、ここのシーンになってもですね、まあ一応中央に揃えているんで、完全に破られたわけではなくてですね、まあ、外を本当は埋めたかったけれども、空いてる代わりに中に人を入れるので、中で弾きたかったんですが、もう書いてる通りですね、松原のクロスが秀逸ということで、もうキーパーの前、ディフェンスラインの後ろにですね、鋭い本当ボールを入れまして、そこでまたコーターもうまく入ってきてですね、ヘディングで反らしてゴールを決めるというところで、まあ、ここはですね、こういった連続コンボでトスの守備をですね、トスが思うような状態でない形にした上で、さらにですね、素晴らしいボールが中央に送られたということで、まあ、決めたのもコーターっていうのもありまして、もう諦めるしかないかなというですね、しょうがないかなと、悔しいですけどですね。まあ、そういったですね、素晴らしいゴールだったというふうに思います。で、その以上にですね、私松原ですね、95分のクリアですね、西川くんがここでボール奪って柿田に預けて、柿田がですね、いいクロスを上げてですね、まあクロスというかスルーパスですね。で、西川くんが飛び込んでいったんですけど、もうゴール前に攻めていった松原がすごい勢いで戻ってですね、クリアしました。で、こういったところがですね、やっぱりマリノスの強さでもあるのかなという思いますね。
最後の90分ですね。全力出して全力で戻ると。攻撃もする、守備もすると。当然、トスもそういったですね、動きはしてるんですけれども、マリノスもですね、さすが首位のチームだな、というふうに思いました。で、こういったですね、真っ向勝負ですね、お互いがですね、ボールをつないで奪いに行ってという試合はですね、やっぱり得点も入りますし、すごい面白いですね。こういった戦いをですね、ぜひ続けていってほしいのですが、まあ、相手次第というところもあるんで、まあ、今回、マリノス戦はですね、そういった試合をしてくれたからすごく相性良くてですね、いい試合だったんですけれども、まあ、これはこれで、また次は次というところですね、できれば、勝ち点を早めに積み重ねて残留を決めてほしいなというふうに思います。はい。以上が今回の振り返りとなります。宮代のゴールもですね、まあ、レオセアラーの PK だったんですけれども、そこに至るまでのマリノスの剥がしもですね、お互いのやっぱりいいところも悪いところもですね、出たという気がします。まあ、お互いプレッシングに前から行ってですね、ちょっと剥がされるとやっぱりピンチになると。で、自分たちもボールをしっかり持って、まあ、ミスが出てね、低い位置で奪われるとピンチになるけれども、それでうまく剥がせるとチャンスになるというですね。やっぱそういったサッカーはやっぱりなかなか魅力的で、攻守ともにですね、アグレッシブ。で、お互いがそういうですね、チームスタイルだとですね、まあ、こういった戦いにもですね、なるのかなというふうに思います。で、特にファン速攻のゴールもですね、トスの今年はですね、まあゴール分析のところでも話したんですけれども、まあ4割近くセットプレーで点数を取っておりますんで、そこもですね、まあトスのストロングポイントが出たかなというところで、まあこの試合はですね、まあホームでいかんなくいいところを発揮できた試合だったかなと思います。まあそれでもですね、さすがシーマリノスということで勝ち点は1しか取れずというところで、まあなんとかですね、こういったですね、いいゲームを続けて、もっともっと勝ち点を重ねていってくれたらいいなというふうに思います。はい。で、最後ですね、ちょうどですね、高岡くんとエドゥ様と水間光太くんがですね、ご挨拶に来てくれたシーンを撮れたので、まあ、ちょっとその様子をですね、見てもらって、今回のですね、佐賀レポートは、終わりとさせていただきたいと思います。人気のある選手ですね、本当、スタジアム一周回ってくれたんですけれども、みんなですね、すごい拍手で、彼らもですね、トスに対してもたらしてくれたものは非常に大きかったですし、まあ、今後もですね、我々も彼らを応援したいなというふうに、思っております。それでは、サガンレポートは今回で以上となります。聞いていただいてありがとうございました。